は FM キノアンのスタジオに場所が移りまして、10分間のコーナーキノアンスタイルをお届けしていきます。さて今日もスタジオには素敵なゲストさんがいらしております。では早速自己紹介お願いします。はい、こんにちは。心と体のバランシングサロンハグハグのセラピストこと、新城秀子と申します。はい、新城さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。なんか今新城さんっていうのがちょっとなんかあの違和感があったのは、はい、実はFM ギノワンで、まあ、番組も先月から、そうですね、5月ですね、5月からですよね、はい、うん、スタートして、まあ、約1ヶ月が経ったところなんですけれども、はい、番組の中ではあのデコさんと、はい読んで、はいはい、番組されているんですよね、はいはい。ちなみにあの、まあ、1ヶ月経って結構ゲストさんも呼ばれてたりするんですけど、はい、なんかどういう番組にしていきたいというか、なんかどういう方をゲストに呼んでこういう話してるよみたいな、ちょっと番組紹介、はい、いいですか。そうですね、一応あの番組があの、まあ、聞くだけで整うラジオ、はい、気ままにヨガライフっていう、うん、まあ、日曜日12時からやってる番組なんですけど、はい、なので一応、まあ、まあサロンでは心と体のバランシングっていうことで、うん、まあ、体を整えることから、うん、まあ、心を整えるみたいな形で骨格調整とか、うん、あとまあ薬膳だったりとか、はい、あとボディートークとかっていうエネルギーワークしてるんですけど、はい、で全くこう触れてないのが、実は本当にずっとヨガを、うん、まあアサナっていうかポーズするヨガもやってたんですけど、はい、ここ2年ぐらいヨガ哲学っていうことで、うん、バクティヨガっていうのをさせてあの学んでるんですけど、そのヨガコミュニティを立ち上げるっていうことでこの番組始めさせていただいてるので、うん、はいはい、なのであのちょっとバクティの仲間、うん、とか先生方をお呼びしてってことで、うん、はい、まあ、5月6月と来て、まあ、歌うヨガから始まって、うん、はい、あと、ね、食べるヨガ、食べるヨガ、はい、まなみさんも初めて聞く言葉だった。なんかいろんな新しい、うん、なんていうんですかこのヨガが、あ、食べるヨガとか、 なんか、うん、歌うヨガ、はい、すごいいろんな知識が毎週増えていってるんですけど、ね、そういうだからあの私もポーズ取るヨガだけしか正直知らなかったので、うん、まあ、そういうヨガ哲学とかそこからね、はい、こうやっていろんな種類があるんだなっていうので、はい、ね、そういうお話をされて私も勉強になっているところです。よかったです。あとはね、やっぱり一番本当に、はい、まあ、歌うヨガ特に、うん、癒される部分だと思うんですけど、うん、でヨガっていうのはやっぱりつながるっていうことが、はい、あの語源なので、うん、そのやっぱり自分と本当本質の自分とつながるっていうことを、うん、あのなんでしょう、番組通して、うん、だから整うってことはやっぱり本当に自分とのつながりを取り戻すっていうことを、はい、あのテーマにやっていきたいなと思ってるので、うん、まあ、まずはちょっとそのヨガの方から、うんうん、まあ、どんどんこう心と体整えるっていう形で、うん、そのボディートークも含めて、はい、あのまあ、ゲストさんだったりとか、うん、あの自分の今までの体験だったりとかっていうのをちょっとお話ししていきたいなっては思ってます。はい、ありがとうございます、ね、なのでちょっとこの本当に、ね、気持ちをちょっとわさわさしてて整えたいなとか、はい、ね、それこそまあ体がちょっと不調でっていう人たちにもぜひ聞いていただきたいですね。そうですね、うん、はい、でそんなデコさんが今回あのイベントというかワークショップをされるということで、はい、これもあれですよね、まあ、体を整えるの一つになるんですよね。体は見える部分なんですけど、はい、心とか見えない部分、うん、その見えない中での、まあ、エネルギーっていうところなんですけど、はい、まあ、ヨガやってる方はよくわかるんですけど、チャクラっていうのが、はいはい、あって、そのチャクラを感じるワークショップを、うん、ずっと3年くらい やりたいと思ってて、はい、まあ、前回ちょっと初めて、はい、初開催、はい、初開催させていただいて、うん、結構皆さんあの体感とかこのチャクラを感じてみようっていうことでやってみて、そう感じられる方とかもいたので、またちょっともう一回やってみたい、はい、まあ、本当は定期的にちょっとやっていきたいなと思ってるんですけど、うん、まあ、前回ちょっと参加日程的に合わなかった方とか含めて、はい、ちょっともう一度、はい、やります、はい、ね、このじゃあちなみにチャクラっていうのは、はい、なんだろう、どういったものなんですか。チャクラは、はい、まあ、サンスクリット語なんですけど、うん、それもなんか車輪という意味が
あって、こうエネルギーセンターみたいなのがこう背骨に沿って7つあるって言われてて、うん、でそれぞれなんかやっぱり色だったりとかもあるんですね、うん、で下から1,2,3,4,5,6、まあ、7って頭頂にかけていくんですけど、はい、でチャクラ、まあ、整え方っていうのはやっぱり1から、うん、下から整えていくみたいな感じなんですね、はい、あの下がこう何でしょう、生まれた時に活性していく部分なんですけど、うん、ちょっと物質的なものっていう感じで、はい、と関わってる、はい、だから見えないんですけど皆さんある、だ私にもあるし、うん、まなみさんにもあるし、うん、まあ、リスナーさんにも皆さんチャクラはある、はい、でその心と体を結んでいる部分だったりするんですね、うん、なのでそこをちょっと感じてみていくと、なんかこう、うん、だんだんこう分かってくるというか、うん、はい、なんか どういう風に整えるというか感じるんですか、うん、一応なんか一番簡単なのはちょっと色があるので、はい、うん、その場所にちょっと色をこうイメージして、まあ、ちょっと瞑想していくみたいな感じが一番ちょっと分かりやすいかなっていうのがあるんですけど、色って言われたらね、でもなんか想像もしやすいし、はい、うんうん、でもやっぱり色でも例えば赤、1は赤なんですね、うん、なんで、はい、ですけど赤でもいろんな赤あるじゃないですか、あ、確かに真っ赤っていうなんかシンクの赤も、はい、バラのような赤もあれば、リンゴのような赤もあるしとか赤もいろいろある、うん、で、うん、でもその赤のイメージもやっぱりそれ人それぞれのイメージのその色の周波数っていうのがあるんですね、はあ、なのでそこにちょっとイメージしながら、うん、だから赤って普通なんかやっぱり情熱の赤って言葉あるじゃないですか、はい、ありますね、であとやっぱり血も赤なので、うんうん、なんかそう なんでしょう煮えたぎるじゃないんですけど、はい、こう、うん、みなぎる感じのみなぎエネルギーっていう感じなんですけど、はい、って思っててこう赤をイメージする人もいれば、うん、なんでしょう逆にも、うん、なんか逆に取る方もいるかもしれない、人それぞれ、はい、うん、なので、まあ、その人が赤に対して今どういうイメージ持っててっていうので、うん、あと逆に赤がこう想像できなかったりすると、まあ、そこがちょっと弱ってたりとか、うん、必要だからっていうのもあったりするので、うん、そうですね、なんかいろんな、はい、まあ、じゃあね、ぜひちょっとチャクラにね興味がある方とか、ね、うん、ぜひ参加していただきたい、うん、なんか今の不調とかが、はい、例えば人間関係ですごいいつもなんかどっか行くたびに悩んでますとか、うん、ある、まあね、この世の中それ大きいと、はい、多いと思うんですけど、ね、結構人間関係で悩んでる方っていうのは、うん、第一チャクラっていうその下のチャクラがちょっと弱ってたりとか、過去 そのまだ癒えてない傷というか、うん、があったりするんで、うん、か結構インナーチャイルドとかよく聞いたことありますかね、はい、だからそれを見つけていくのも結構チャクラからやったりとかやりやすいんですよ、だから今のなんか課題っていうか今の悩みとかっていうのを聞くと、はい、例えばコミュニケーションが取れませんとか言うと、うん、ちょっとやっぱり喉チャクラが弱ってたりとか あと自信がないんですとか、そういうところに出ちゃうんですね、で私もなんかすごい自信なくて、はい、こんな今ラジオできやってるのがもうびっくりするぐらいって皆さん言われるんですけど、はい、それはすごいやっぱり第三チャクラと第五チャクラの関係性で、うん、そこがうまくこう働いてないとやっぱり喋れなかったりとかっていうのがあってます、あるんですね、はい、それをちょっと癒しつつようやくここに出れたっていう、はい、感じです、じゃあそういうねちょっとあのお悩みをお持ちの方とかにもぜひ参加していただけたらと思います、はい、もう残りあとわずかになってしまったんですが、ひふみさんからもこの世のほとんどの悩みは人間関係ということで、うん、ね、あのいろんなお悩みがあるよということで、ぜひじゃあ参加したい方は FM 技能にまあ連絡していただくか、はい、もしくはデコさんのインスタ、はい、後でストーリーとかでちょっとメンションしたいと思うので、はい、そちらから、はい、その詳細見ていただけたらと思います、でもちょっと日にち言ってなかったのでちょっとだけ、はい、そうですね、6月30日日曜日の10時半から12時まで、はいはい、あのハグハグのサロンでやりますので、はいすいません大丈夫でした大丈夫でしたごめんなさい、私もあ日にちあでも大丈夫、今あのツイキャスはまだ聞こえてるので、はい皆さんありがとうございます、ありがとうございます、すごいですね。